どうも、じゃあ、あゆみです。今日は喜劇映画、バスター・キートン、コップスです。非常に面白かったです。これ見てて思い出したんですけど、志村けんがバスター・キートンの確か英語を打ててるとか書いてありました。ちょっと応用でできてるが、なんとなく覚えたとこです。いいねをボタンを押してください。